は人気アニメ「ラブライブサンシャインアクア」のライブツアー。6公演で12万人を動員予定のこのツアーをめぐってもトラブルが起きていました。500連発、無限に爆発させまくることもできる。ライブツアーが始まる2日前、爆破を予告するような文言とともに黒いテープが巻かれた爆発物のような物体の画像がツイッターに投稿されたのです。埼玉県警はおととい、岡山県の私立高校に通う17歳の少年を威力業務妨害の疑いで逮捕しました。セカンドシーズンのスタートです。セカンドシーズン？ラブライブサンシャインはスクールアイドルを目指す女子高生9人の成長を描いた物語。このアニメをめぐっては過去にも様々なトラブルがありました。2015年にはツイッターに全国のラブライブのファンを一人残らずこの手で殺しますと書き込んだとして、富山市の当時15歳の少年が威力業務妨害の疑いで逮捕されました。さらに真っ白です。完全に落ちるか分かりません。先月から今月にかけてはアニメに登場するキャラクターが描かれたマンホールに白い塗料のようなものが塗られたり、傷をつけられたりするような被害が相次ぐ。トラブルにラブライブのファンは、マナーを守れないっていうのが一番僕は許せなくて、ラブライバーイコールなんか全員なんかその問題を起こすやつみたいな、そういうことを思われちゃうと、やっぱりそのまあコンテンツに対してのなんかその影響とかもダメ、まあ、悪いものになります。